皆さんこんにちは。引きこもりスアワーの時間です。本日は2024年3月8日金曜日でございます。気温は2度、2度ですよ、2度。わあ、びっくりした。そんな寒くなっちゃいますか、そんなにも。だってもう春が訪れ始めている。というかもう春ですよね、春。なのにもかかわらずの2度ということは、雪でも降るのでございましょうか。それとももう各地では雪がさんさんと降っていらっしゃるのでございます。それがとっても気になります。はい、とってもとっても。そういう情報もお気軽にお便りでいただけますと幸いです。僕思うのですよね、やっぱり。はい、やっぱり思います。何かと申しますと、やはり幸せな日々を知ってしまったから、普通の日々が不幸にさえ感じてしまう、そういうことがあるんじゃないかなって僕は強く思います。ですから幸せの日々なんて知らなかったらよかったのにっていうことを感じたりもいたしますよ。そうなんです、そうなんです。昨日もお便りはいただけましたよね。ですからありがとうございます、嬉しいですっていうことを強く強く思いましたが、はい、コメントもなくお便りもないと、やっぱり、はい、それが普通のことなんですけれども、普通のことなんですけれども、なんか不幸が訪れたような、そんなような気持ちになってしまうのですよね。ですから幸せなんて知らなければよかったみたいなことを改めて思ったりしますが、皆様はどうでございますか。幸せな日々、そういうものがあった方がいいのでございますか。僕はやっぱり何も、はい、そうなんですよ、やっぱり僕は引きこもりすっていう風に呼ばれるだけあって、僕には喜びがなければ悲しみも回数が減るというようなことを思いまして、喜びなんて不必要だよっていうことを言わせていただきたいと思います。もう本当にそうですよ、もうはい、もうですから、これが普通の普段の、はい、引きこもりスアワーだと思っていきましょうかね。今でも十分幸せですよ、僕は。はい、そうなんです。そう考えたらお便りとかをいただけたり、はい、 YouTube へのコメントをいただけたりするのはもっと幸せだったっていうことであって、今でも十分幸せである、それを忘れないようにしたいと思います。皆様もそうですよね、今こうしていられることが幸せですよね。この放送をご覧になられていらっしゃる、そういう状況なだけでも十分に幸せでございますよね。そういうように思いますよ。そしてお付き合いくださってありがとうございます。はい、今日も引きこもりスアワー行かせていただきたいと思います。じゃあ行きましょうか。はい、風邪などお気をつけくださいね。本当に体調崩してしまわれたら本当に何もできませんからね。そういうことでございまして、まずは昨日のお夕飯から行ってみましょうか。じゃあ行きますよ。僕の昨日の夕飯は、お豆腐バナナのごま油ぶちかけでございます。
それというのもこちら、はい、お豆腐にバナナを添えて、そこへごま油で、はい、味が溶け込むようにごま油をこの中和剤のようにして使った次第でございます。それによってどうして美味しかったかと申しますと、どうして美味しかったか、それが非常に不思議な表現ですよね。ちょっと今日もたどたどしくてすみませんね。やっぱりいろいろ動揺が隠せません。動揺が、はい、そういうことでございまして、このお豆腐とバナナ、これ自体は合ってます。はい、普通に美味しく食べられると思います。でもごま油、これを使ったことによってどうなったかと申しますと、まあ別段変化はないかなみたいなところでございますよ。はい、普通に美味しく食べることはできました。ただまあまあまずくはないですし、すごい美味しいかっていうと、すごい美味しいっていうわけじゃありませんよ。でもバナナだけではボリュームが足りないという時には、お豆腐がありますと、より一層満腹感は得られます。ですから悪くはない、そういったようなお夕飯ではございました。ですのでこうしてボリュームいっぱいに食べることができましたので、夜食を我慢できましたよ。はい、最近僕はちゃんと夜食を我慢できております。ですので結構ちゃんと理性効いてるなっていうふうに思えますよ。僕は理性的なんじゃないだろうかっていうようなところにたどり着きました。はい、とっても理性的に自分を戒めておりますよ。戒めるで合ってます？戒めるで、もうちょっと難しい言葉の使い方がよく分かってきません。はい、そんな状況ではございます。そういうことでございまして、これはボリュームいっぱいに食べたい方にはおすすめといったところでございまして、その他の方にはあえておすすめはいたしません。はい、それぐらいのアレンジレシピでございます。それぐらいの、その程度な、はい、ですからまあ微妙であったことは微妙であったっていうことですかね。でもまだまだ分かりませんよ、これ系のアレンジ、はい、何がピカイチとして美味しく飛び出すか、まだまだ底が知れませんからね。いろいろなアレンジでチャレンジしてみたいと思います。とのことでして、昨日のお夕飯でございました。ではでは行きましょうか。はい、行きますね。お一言お便りコーナーに行きますよ。はい、では行きます。じゃん、じゃんって手を挙げちゃいましたよ。これ間違ってますよ、完全に。はい、じゃんで手を挙げたら別段何もすることがないじゃございませんか。もうそういうエラーを時折起こすのが僕でございます。もうちょっと疲れ気味かと思います。だってエブリデイ放送なんですもん。もうあ、またこの愚痴を言っちゃいましたね。それはあれですよ、好き好んでやっているわけですから、それを愚痴ってはいけませんよね。でもやっぱり休みたいなっていうのは思っちゃったりいたしますよ。やっぱり今日休みたいって。でも多分一日休んだらもういいやみたいになりますよね。みたいにはなりますよ、これ間違いないなって思います。一日休んだらもう引きこもりスアワー終わるかもしれないぐらいな、それぐらい一日って大きいです、僕の中でも。エブリデイやっているっていうことがどれだけ大切になっているか、それをしみじみ感じます。ですから皆様もなんか毎日続けるっていうことを
何か大切なことでやってみてくださいませ。はい、噛みましたが、甘噛みしましたが、何か大切なことでやってみてみてくださいませ。はい、そうすることによって、日々日々それが日課になって、大切なことを続けるようなことがもっと大切になって、何か何になってるんだろう、これ何になってます、一体全体。改めて日々続ける素晴らしさを訴えかけようとしましたが、これ一体何になってます。すみませんね、なんかちょっともうもうわからなくなっちゃいまして、もう何が何だかわからなくなっちゃいましたよ。この放送一体何になってるのかがわからなくなっちゃいまして、もうそういう時もありますよね。そういう時もそれをそういうのがいっぱいいっぱい何度も何度も繰り返して感じることで、より大きくなれるのでございますよね。成長できるので、はい、もうまた元に戻ったかのように見えても、前よりは進んでいる、そういうことだと思いますよ。ですから僕は少しずつ成長はしている、そう信じたいと思います、とのことでして、はい、行きましょう。お一言お便りに行かせていただきますよ。じゃあ拝見いたします。じゃん、ペンネーム、サンピアさんよりいただきました。サンピアさん、いつもの感じでお送りする、この引きこもりスアワー、サンピアさんがなんて言うんですか、活力になってますから、ありがとうございます。はい、日々続いております、この引きこもりスアワー、サンピアさんのお便り、これがいかに大きいことか、それを改めて、はい、知っている今でございます。そういうことでございまして、その、はい、内容を拝見したいと思います。じゃん、これはそうですね、そういう風に言われると僕はそうかもしれません。はい、そうかもしれないと思います。では何がそうかもしれないかということになりますが、まず冒頭のお言葉からご説明します。冒頭はですね、音楽でございますよ。音楽、もう完全に答えですね。はい、音楽を英語にしてください。音楽を英語に、もうそうしましたらもう出ますよね。もう音楽を英語にするのは簡単ですよね。それを、はい、そして語尾が僕でございます。もう今日すごいシンプルに終わっちゃいましたよ。もう説明のするところもないぐらいにシンプルに、もうそれで正解でございます。はい、それで正解で、はい、そういうことでございまして、僕は音楽、これ結構好きなんです。何が好きかと言いますと、何かお仕事をしているときに音楽を聴きながらするっていうのが好きなのでございますよ。はい、ですから結構僕はこの一言をいただいたことによって、ああそう言われるとそうかもしれないっていうふうには思いました。そういうことでございまして、僕は音楽が大好きということを言わせていただきたいと思います。はい、ですからなんかこういうお言葉をいただくと、よりその音楽に助けられているなっていうのが思いますよ。そしてあとなんか番組名みたいですね、なんかこれ
はい、ほにゃほにゃステーションみたいな、てれってってみたいな、そんな感じしますよね。どうです、ここまで言いましたならば、なんとなくお分かりにはなられましたよね。はい、そういうことでございまして、あとはあとは何かと申しますと、そうですね、別段これと言って思い浮かびませんね。あとは、はい、他にこれを使った言葉を言おうと思ったんですが、意外とないですね。もうもう、はい、そのほにゃほにゃステーション以外には、あとほにゃほにゃフェア、はい、あ、違うかな、合ってますよね。ほにゃほにゃフェア、ほにゃほにゃフェアもありますよね。あとはあとは、あとはなんだろう、あとはそうですね、あとはないな、僕の中で思い浮かぶのは。そういう感じはいたします。ですので番組名みたい、そしてほにゃほにゃステーション、ほにゃほにゃフェア、これらを考えると、もうもうほにゃほにゃの部分がもうどう考えてもそれしかありませんよ。むしろそれ以外を当てはめることできます？例えばなんだろう、ニュースじゃないですよ、ニュースじゃ、ニュースじゃございませんよ。はい、ニュースかなって思った方いらっしゃいましたならば、それはいやいや違いますから、違いますからってなります。はい、ニュースは完全に違います。あとは、あとはなんだろうな、あとは世田谷とか、世田谷とかも違います。世田谷とかも、そう、なんで世田谷って言われると、なぜかは分かりませんが、なんとなく、なんとなく思い浮かびました。はい、でもそれも違いますからね。もうもう、はい、もうもう当てはまるもの1個しかありませんよね。あと語尾の僕っていう部分はお分かりですよね。僕の種族ですよ、種族、はいはい、僕の種類、種類を言ってくださいね。引きこもほにゃあわのほにゃの部分です。はい、そこを当てはめてください。そういうことでございまして、はい、今日の一言完成でございました。じゃあじゃあ行きましょうか、お一言お便りのサンピアさんのお一言では。行きますよ、それでは行かせていただきます。でもやっぱり寂しいな、やっぱり、やっぱり寂しいよ。そう言わせていただきます。そういうことでございまして、はい、お便りとかお待ちしておりますので、お気軽にお便りいただけますと幸いです。そうですね、何かじゃあじゃあ今日とか雪降られました？どうですか、そちらのお住まいでは。雪、今日、今のところ僕はちょっと、はい、ちょっと窓からちらっと見てみたところ、今のところ僕のところでは雪は降っておりません。でも降りそうだなっていう感じはします。どうですか皆様のところは。ということでございまして、雪が降ったか降ってないか、そうしたお便りもお待ちしておりますとのとのことでございまして、じゃあ行きましょうか。はい、お一言お便りサンピアさんの、では行きますよ、それではサンピアさんよりの一言どうぞ。